こんにちは、デモンストレーターの田原栄一です。今日はビデオ用雲台と写真用雲台の違いということでご紹介していこうと思うんですが、今日ここに用意してますのはこちらが GXS7500 ということで、一般的にはもう写真用三脚といっても、これね、最近はスマホで撮れというこういうポップがかかってたりしまして、スマホ撮影にも対応している三脚ということですね。こういった三脚、 GXS7500 とか GXS6400、 雲台の形式としてはカメラ用のものがついてますが、一般には例えば運動会とか卒業式、入学式といった行事の撮影に使われる三脚ということで、一時期はね、これをビデオ用三脚という言い方で売ってたりありましたし、今のスリックの言い方ですとファミリー用という言い方をしてます。趣味で本格的な写真撮影をされるという方よりもライトなユーザーを想定して作られているといったものなんですが、これね、ある一時期の価値観で言うと、これはビデオ用三脚ということが言えるわけです。ここにですね、ビデオピンというものがついてまして、雲台のクイック集の上ですね、ピンです。このビデオピン自体はクイック集の上でカメラが回らないようにということのために付けられたピンなんですが、これは一説によると税制上の都合で付けられたということも言われています。写真用三脚とビデオ用三脚では物品税の時代、消費税導入の1989年よりも前ですね、物品税の時代で、税額が違ったから、ビデオ用と写真用を区別するためにこのピンをつけたというふうに先輩方に聞いたことがありますね。これが、GXS7500 の雲台ということなんですが、写真用の雲台というのは基本的に止めて撮る、カメラを乗せてみましょうか。ちょうどね、この GXS6400 とか7500クラスですと、今持ってますのはちょっと前のミラーレスカメラですけども、今回はキヤノンさんの EOS M をつけています。こういったシンプルなミラーレスカメラですね。サイズ的にもバッチリ合う感じというところで、こんな感じで取り付けましたけども、左右方向、上下方向、横位置、縦位置ということで、3方向別々に動かせる 3way 雲台というのが付属しています。そして運動会の撮影なんかでもね、子供さんの動きに合わせてこう動かすことができます。ただこの時の動きというのが、どちらかというと写真用の雲台なので、止めて写すということを想定されて作っています。つまり動かしながら撮るという発想にはなっていないので、ここの中にね、軸部分にグリス、つまり油を入れることで滑りを良くするといった発想にはなっていないというものなんですね。これ、同じような形式の雲台で形多少違うんですけども、スリックではビデオ用ということで、古くはですね、ビデオガゼール、そして、ビデオガゼール2、もっと小さい機種で、700GV、900GV、このあたりがビデオ用機種ですね。その後、私が企画してた製品の一つで、ちょっと変わったネーミングなんですが、カラー三脚のムービーパパというのがありまして、あとビデオスプリントというふうに来たわけですけども、こういった、どちらかというと簡易な機種なんだけど、グリスはそんなに入ってないよと。いった雲台の、あとピンが立ってるタイプのビデオ雲台というのはあります。このね、 GXS6400-7500 は多少は一般的な雲台よりかは滑りが良くしてあるかなぐらいの作りではあるんですね。それに対して、これはもう製品名にビデオと入れちゃってます。GXS6400 ビデオということで、これもスマホで撮れというこのポップがかかっているわけで、ポップ上もスマホが取り付けできますよというアピールをしているわけですね。クイック集をこういうふうに開けるとスマホ固定型になるということなんですが、もちろんこれビデオピンがついていまして、ビデオカメラの取り付けも可能です。
こちらの GX-S7500 に付いてたこの EOS M のカメラをこちらに付け替えるわけなんですが、クイックシューのね、規格は GX-S6400 ビデオも GX-S6400 も GX-S7500 もこのあたり全て共通なので、クイックシューは交換してこうやって取り付くわけですが、さてこの GX-S6400 ビデオの雲台です。これですね、二軸型ということで、ツーウェイ型ということで、こちらの私の右手のところにあるつまみを緩めると左右、そしてここのつまみを緩めるとカメラが上下ということなんですが、一般的なスリーウェイ雲台だとね、このハンドルと固定と動かす手が同じハンドルになってる。これが一般的なんですよ。だけど、このね、ビデオ専用三脚になると、固定するこういうつまみとハンドルが別になってる。固定するときにハンドルを回さない。つまり動画としてこう動かすときは、ハンドルと雲台が一体化していてグラグラしないから動画撮影に向いている。しかも、この左右の動きや上下の動きが、グリスが入ってたり、もっと上位機種になるとね、スプリング、バランスのスプリングが入ってたりするんですけども、そういったこともあって、非常に滑らか。動かしながら撮るということを想定して作ってますよ、という雲台なんですね。スリックの初期の頃のビデオ雲台の一部ではこうなってなくって、固定のハンドルと、固定のこの動かすハンドルと動かすためのハンドルとが一体化しているといった考え方のものが多かったんですけども、現在の GX-S6400 はこれは本当に放送局で使われているようなビデオ三脚と構造考え方的には同じ、もちろん大きさ全然違うんですけどね、緩めるところとこの雲台でカメラを動かすときのこの取っ手部分が別になっているというところがポイントです。で、別になっていることによって、ここのつまみを緩めると、ハンドルの位置が動かせて、こうやって動かすときに引っかからないところを探すということも必要なんですが、今前に来ました。はい。こういう風にして、使うとですね、こうして使うと画角の中にハンドルが入らないようにしなきゃいけないんですけども、ハンドルが邪魔にならないように操作するなんていうこともできちゃいますね。雲台の固定とハンドルが別になってるのが本格的な動画用雲台で、本格的じゃないタイプでこのハンドルの回して動かすところとこのハンドルで動かすという行動が一つになっているというのが一般的な写真用の三脚の雲台、あるいはその写真用の三脚の雲台の買い替え方をそのまま持ってきた動画用雲台ということで、より本格的に動画を追求するのであればこういったスタイルですね。固定とハンドルが別になっているもの、ハンドルを回して固定する構造になっていないものというのをチェックしていただければと思います。